皆さんこんにちは、こんばんは、アスカです。今日もスーパーマリオメーカーやっていきましょう。まずはこちら、パープルさん、お刺身さんからいただきました。イージーコース、アスカさんのために頑張りました。クリアチェック時間5日。 DM でもらったんですけど、イージーコースと書いてありますが全然簡単じゃないですってね、メッセージいただいたので、でもクリア率 5% ぐらいだったね。やっぱイージーコースか。これ鍵がある。これ取れて、はい、こうやって、おマジ、なんかバネある、バネある、バネある、バネジャンプか。これはこうやってもうこうやって、ここ、これ入る。次スピン、スピン、バネいらんくない、スピン、バネいらねえ。で、はい、ジョン、なんでお前目に出てこんなかい。これさ、よくよく考えたらさ、こっちに、はっ、やはり 5% なわけないよね、この今の感じで。まさか5日間ってお前嘘ついて、この野郎嘘ついてんじゃねえとか。イージーコースは確かにここイージーだが、5日間ってビコーラン、ビコーランをいいように使ってんじゃねえぞこの野郎。なあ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 、これもう DM ブロックやな。嘘です、嘘ですよ、ありがとう。なんかいろいろ、でも多分この本ルートは結構ガチで難しく作ったけど、クリアチェックできないから裏ルートも作るみたいな。本ルートも見てみる。おっしゃ、オッケー。ほんでこれバネいらんから取れ。でスピンね、スピンして、でここがちょっとさ、これがタイミングが何？いけ！くさ！ほらやっちゃ！つ！てりっ！よし来たー！オーマイガー！クランクラン！無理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 、絶対に無理。はい、で、アンプ、いいタイミングで、いったいった、よし。音符のとこ難しい。音符のとこはなんかあれだね、フレミングの法則みたいな、なんかそういう法則。右に音符が動いてる時に一緒にジャンプできると加速されてすごい届くね。届くけど、それが難しい、結構タイミング合わせるのが。おー、でもよかった。ありがとうございました。はい、続きまして、Walk over the spikes。トゲの上を歩くという意味だそうです。では、トゲピーの上を歩きます。一回もダメージを受けないで歩きます。パーになっていいの？パーになって、あ、ん？とりあえず行ってみる。これで普通に当たるか。もう当たっちゃってるけどね。どういうことだ。まあこれはなんかさ、普通にさ、ジャブーってやればできるじゃん。ちょ、もう一回やってみるね。あ、わかった、わかってんよ。こうやってこの無敵状態の時に、けっ、うわー、これはもう普通にいく、チーン。へえ、結構でもなんかポーン、ピーンと来ないとできない。ポーンっつったけど。終わる。はい、続いてはハイジャンプスライダーやっていきましょう。クラウン&ドスンのギミックのメインのスライダーコース。高く飛ぶのはクラウンに当たる時に下と A を押しっぱなしです。ほうほうほう、じゃあタイミングよく下と A を押してジャンプーつーことですな。ラムネちゃんのコースです。ジャンプー、あ、これ、え、じゃ、え、え。ちゃんとやれよって、ちゃんとやれよって言われてる。じゃあ、難しい難しい難しい、あ、なんなんなー、全然飛べない。全然飛べないときは全然飛べないんだな。ちょっと待って、もう一回ゆっくり確認する。クラウンはどうすんの。高く飛ぶのはクラウンに当たるときに押しっぱなし、当たるときに押しっぱなし、当たる前にじゃあ押しとけばいいってこと。じゃあちょっとずっと押しっぱなしにしとく。こうして押しっぱなし、おーい。こんな飛ぶんかーい。マジ、あ、ちょっヒューイー、はっ、後ろ向き、ヒューイー。これマジ楽しい。
これ本当にやって、いや違う。たまに自力あるから気をつけよう。はい、この後自力では失敗なし。うぅ、次もうすぐ自力来る。でこっから自力うぃーうぃー、こういうなんか遊べる施設ありそうじゃない。うぃー、できたできた。次はもっと最大の面白ジャンプを見せてくれるのか。くー、こんな飛べんのおかしいだろ。自力自力、滑るいやぁ、自力あぁ、ちゃー、消えちゃった。ちょっと頭がパニックになるけど、これは面白い、これはいい、これはもう引力がおかしくなっちゃう。ホップステップジャンプ、三段ジャンプメインの40秒スピラン、レッツゴー。でもクリア率低かったから多分、うん、バリムズバリムズ系やな。はい、でこっち行って投げる、ダラララチャチャー、はい、いいよ、はい、ここで当たるのも例外や。でもバツついてるから仲間はいる。ここはね、ここはしゃあない、しゃあないとか言って自分に甘さを持ってはいけない。しゃあなくない、あれそれぐらいスパルタでやってるんだ。んで、ちっちゃいシャーちゃん、シャーできた、ネクルンネクルン、じゃあ、なにいつスピー投げちゃったよ怖くて投げてしまった。はいはい、ジャンプ、はいくるんはいくるん、バネ持ってくるんして、スピンして投げて、はいジャンプ、スピルージャブジャブジャブ、ショー、あはー、これ折り返しだったかも。まあいっか、とりあえずくるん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 、ジャンプ、よいしょー、ね、ジャンプ、いやスピン投げる、で三段ジャンプ、向こう行く、こっち行く、こっち行く、くるんして、ジャンプして、ジャンプって投げる、入る、よしよし、もうこれで絶対いいんじゃない、いいんじゃない、やめて、なんかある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 、ジャンプ、いやダッシュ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 、スーパーダッシュ、いいよ、スピン、じゃん、もういける、にゃにゃにゃー、投げる、投げる、にゃにゃー、なんだっけ、ちょんちょんちょんだね、ちょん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 、できる、あ、できたあまり感動がなくなっちゃったよ。できないかもしれないと思ってたから、ふう、難しいね、ラムネさんはやっぱり、けど面白い、いいね。え、これを10秒でやるの？そうだよ、これを10秒で、これを10秒で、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 多分相当無理なんだろうな、相当無理なの分かってる、相当無理なのって分かってる。え、できてる、え、できてるじゃん、え、奇跡？それとも普通？え、待って、クリア率とか何にも見てなかった。一回詰まったけどできた。え、どうする、クリア率 100% とかだったらクリア率見てみよう。あー、え、何騙された、私はもう騙された。でもこれ本当は詰まるんだと思うよ、結構。もう一回やってみる。たまたま私、奇跡の奇跡、詰まらない詰まることはほぼないここでちょっと詰まったぐらいだが、みんなゴールはできる。ちょっと騙された、リコーダーに騙されたのだ。でも気持ちがいいのだ、クリアできたからサムネにするのだほい、おりゃおりゃおりゃー、で、あれあり、よし、はい、バネジャンしてみる、ピンしなくてよろしい、なんかタイミングが、プよいしょー、ぶにゃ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 ー、おにゃーぶねー、よし、